なチャンネル。え、どうも、あ、どうも、竹山かげ、イェーイ、めっちゃ、ありがとうございます。今、急遽、動画を今、撮ろう、ということでね、急ぎでね、アップしようかなと思っています。ですね、実はですね、リツアンジャーナルさんのところでですね、私のインタビュー動画が流れております。やりました。すごい。やりましたよ、これ。ここではね、今まで全然、きっかけがないから、だから話してないだけなんですけど、まあちょっとですね、タコ八郎さん知ってます？タコ八郎さん。面白いんですよ。面白かったんですよ、すごい。だから今だとね、ギリギリ、テレビ出れないかもしれないなっていう。まあちょっとわかんないですけど、ね、まあまあそういうね、楽しい方いたんですけど、まあまあその、だね、そういう方にね、素晴らしいなと、思っていたんですよ。で、まあまあその話とかね、ちょっとね、させていただいて、そんなをね、喋ってますので、もしよかったら本当に、リツアンジャーナルさんの方にね、の動画をね、見ていただけたらな、なんて、で、コメントもね、入れてね、来ましたよと、川野田チャンネル見てきましたよって、なったりするとね、いいんじゃないかな、なんて思ってね、お願いしますってことでね、よかったら皆さん見てください。しかもね、実は、川野田シャープ1になってます。シャープ1ってことは2があるかもしれない。おぉ、来たー、ねえ、ということで、もしよかったらね、ほんと。ね、リツアンジャーナルさんの方も、よろしかったら、なんか、チャンネル登録か、ね、したりとかしていただくと、まだもう一本が見れたりしますよ。あ、別にしてもしなくても見れるんですけど、まあまあ、ね、せっかく作っていただいて、俺のインタビューと珍しい、ね、こんな感じで、撮っていただいたので、本当よかったらちょっとそちらの方をね、チェックしていただけるとありがたいです。よろしくお願いします。では以上です。リツアンジャーナルさんをよろしくお願いします。ダマダマ、あげダマ、カギーン、概要欄にあります、よろしくお願いします。ありがとうございます。幸せだな。この動画最後まで見てくれてありがとう。チャンネル登録といいねしてくれたら僕は幸せだな。川野田チャンネル